てんちゃん、なんで僕の靴下を握ってるんですか？てんちゃん、僕の靴下返してください。てんちゃん、僕の靴下ですよ、それ。てんちゃんの靴下じゃありませんよ。返してください。あ、危ない。てんちゃん、なんで靴下を取るの？てんちゃん、靴下返し、靴下返して。あいて、あいて。てんちゃん、靴下返して、返して、返して、返して。てんちゃん、なんでそんな大事そうに握りしめてんの？お手手で。返してください。もらいますよ。もらいますよ。おいでー、おいでー、おいでー。